カノさん、キャンセイさん、セイヤンさん、コウタンさん、ハマチュさん、レブニャンさん、ありがとう。夢に満ち出てきて、ショールームの通知で。何したんですか夢で。ユキさん、レブニャンさん、ダダダダムドさん、ありがとう。ジョージさん、ありがとう。おはよう。おはよう。9時なのに眠そう。確かに結構寝たんですけどね。逆に結構寝すぎて眠いかも。今日はいさん、ダダダダムダさん、ポンポンポンタさん、東京特許許可局局長さん、ありがとう。夢に満ち出てきたことないかも。あらららら、あらららら、おはよう。久しぶりにギター発見。嘘、ずっとあそこにあるんだけどね、アングルが違うかもしれない。デブニオさん、大崎上島の風さん、ありがとう。昨日のあれから愛し普通にハマっちゃいました。美月さん、好評で今にうぞ。好評だったね。めっちゃハマるよね。愛しもの眠いを突然思ったんだよ。小さなことをまるで関係ないね。イージーなんか貼ってちゃー、はい、もったいない。自分の気持ちに素直になろう。大事なのは一つだけ。おうおうおう。イエイ。ビルマさん、お誕生日おめでとうございます。よいしょ。ビルマさん、おめでとう。おめでとうございます。おめでとうございます。ゆきさん、つばゆうすけさん、まささん、くま、ありがとう。つばゆうすけさん、ありがとう。いしけましんさん、ありがとう。りこ先生、肝臓ってどこにあるんでしょう。多分調子良い。うん。ええ。昨日ゆらさん島に遊びに来たの。そう。わたやんさん、わたやんさん、お誕生日おめでとうございます。よっ、よいしょ。わたやんさん、おめでとう。おめでとうございます。先生の YouTube は IC ダンスって調べたら 3,4 個目に出てきます。
ールさん、ありがとうございます。わかりやすいですよね。だってダンスの先生なんだもん。いいよね。本当に振り付けした先生に習えるなんて、この時代すごい。ビルマさん、ありがとうございます。カモンベイビー、やっぱピンクがいいよね。母さん、はい、ハイディさん、ありがとう。ソラちゃんのどんなところが好きですか？ソラちゃんの明るいところと、喋ってたら元気をくれるところ。うん、アモズさん、ありがとう。グモーニーね。え、今日の夜配信どうしよう。アムズさん、ジョサイモンさん、ありがとう。ご飯にシーチキンマヨをのせて食べたことある？ないかもしれん。ユラの島は行ってない。自分の島に来てもらっただけ。うん、ステージある。自分のステージですよ。ステージでもないけど、ん？島の？家で飲んで数年最高。ああ、ギター落ちた。そう、私は地下をライブハウスみたいにするのが目標なんですよ。かっこいいでしょあれ。めっちゃかっこよくなったんよね。ちょっと自分の家の地下が超かっこよくて、地下に惚れました。朝カレーいいな。サインみたいなの飾ってる。はよ。リップの色が違う。よかった。今村家の地下に監禁されたい。パラサイト。はよ。顔読んだ。ちょっと今日顔がむくんでるよ。青ひまわりのリーダーは葵さん。
葵先生です。葵ちゃん、葵ちゃんです。朝まだ食べてない。朝はストーチレモンのバターをパンに塗って食べた。そんなんがあるの？美味しそう。マイデザイン自分で作ったの？あ、STU の？うん。ん？なんだ。どうしようね、今日の夜。超希望系の違う、超高校系の希望。無意識ですいません。僕たちの無意識は一体何なの？ STM 地の時のみつさんのペダルの弾き語り。うぞー、ありがとう。夜って個人のショールームをっていうこと？そう。今日は何メイク？今日はピンクにしよっかな。昨日でピンクにちょっとハマった。配信終わったらボム迎えに行かなきゃ。配信終わったらボムさんのツイートしなきゃ。できるのかわからんくね。なんで？はよ。ビルマさんありがとうございます。今日発売ですよ。そっかそっか。薄メイクの方が絶対盛れると思う。昨日は薄メイクでした。濃メイクでした。もう欲しいけど店で買うとファンと思われるのでアマゾンで買いますね。いいじゃん。え、昨日コメイク？朝じゃないって。あの朝じゃないですよ。昨日濃かった。マジ？夜だよ。濃かったっけ？マジ？夜はちょっと落ちてるやつになってた。違いますよ。物が違う。もう朝やったやつはすぐ秒で落としました。バイバイって言って下に行ってパシャパシャパシャって落としました。今月からメール取りました。 ありがとうございます。今月5月か。朝メイクに3分ぐらいしかかけてないのに濃いなんて。色が濃いから
たらこさん、誕生日おめでとうございます。よいしょ、たらこさん、おめでとう、おめでとうございます。たらこ、たらこ、たっぷりたらこ、たらこ、たらこ、みんなが大好き。みんなが大好きは違うかも。みんなが大好きは何の歌だっけ。はよ、ふなっしー。確かにドラゴンボール世代の私ハマってくれて嬉しかった。今日は何の日でしょう。ポーニョポーニョポーニョ、どっかだっけ、みんなが大好きって。あれ、みんなが大好き、違う、それは軽音だ。そう、今日は悟空の日です。みんなが大好きが、心ならミラクル身体、歌って歌って愛したいで最強した。全然声で伝えない曲でも身をなくしても届けたい世界がソウルフォー。強引すぎる。なんで5と9じゃけん、5、9だってなるってこと。映画行ったな。ジムも映画行った。シュシュ買った。普通のタラコと明太子どっちが好き。明太子かな。はよ、みちが敬遠してる世代なのいつもビビる。でもその世代よ多分。分からんけど、分からんけど。天使に変えて、でもね会えたよ、素敵な天使に、卒業は終わりじゃない、これからも仲間だから、一緒の写真たち丸したカレンダー、とびきりの夢と出会いくれた音楽にありがとう。好き、市村優志さん、美和さん、シティリバーさん、ありがとう。今日は泣ける、それな、この曲も泣ける、本当に泣ける、一番泣ける。でも自分昨日はピュアピュアハートがずっと頭の中流れてました。頭の中思い出いっぱい、これみおちゃんが歌うよね。溢れそうなのちょっと心配、とりあえずヘッドフォンで塞ごう、 Don't stop the music。 今日悟空の日なんですけど、でも フリーザが1年に1回
都市を壊していく日でもあるらしい。都市を壊していくくじ引きをする日でもあるんだって。確かにってなるくない？そんな日あったってなる。壊しじゃなかったっけ？星か。星を壊しに来たんだっけ？5月9日に？フリーザではないかと。誰だっけ？めっちゃ誤情報ばっかったかもしれん。マサさん、ありがとう。いきなりジャストライ偶然同じ帰り道おふくらむ胸の癖急に足が12億の上昇気流に乗って欲しいものは欲しいっていうの、したいことはしたいっていうの、だけど言えない言葉もあるの。じゃなくて魔人ブー、嘘、魔人ブー編は昨日見たけどそんなとこなかった気がする。都市を壊すのが魔人ブーってことか。この気持ちが大気圏を越えた時君は見えなくなってた。血の向こう側みよちゃん、ゆいちゃんのコスプレしたことある？魔人ブーは1年に1回じゃなかったもん。バンバンバン、もう一度やってみよう。何を？チリの先生のあだ名が魔人ブーだったね。あっちの方、こっちの方、おきよ。軽音さんのモデルになった高校だっけ、中学校行きたい、高校か。行きたいんですよね。中学校か、小学校、あれ。スマイルさん、ありがとう。あの階段とかエモいよね。あの階段があるのって感じ。軽音大好きだから見よっかな、もう一回。
でもドラゴンボールをアニメでも見たいし、迷うんですよね。何を見るか。手すりのとこに亀いる。すごいよね。初代ピッコロが国王の座を奪った記念日として、あ、それ43の地区の一つを壊滅すると言って決めた日が5月9日。それそれそれ、ピッコロか。ピッコロ5月9日にくじを引いて地区をやっとったんか。もうピッコロなんてもうさ、いい人でしかないから、もう今のイメージ、もう、あ、そんな時もあったなって感じ。なんだっけ、炊飯器に入れられるの ヤマハみたいな、ヤマハ、マフーバか 教室だった。いや、あの悪魔の魔っていう漢字がついたのは覚えてたんですよ。あと歯みたいなのもついてたのも覚えてたから、惜しい。センズ欲しいよね、すごい。トロちゃんはご飯とトランクス欲しいね。でもやっぱりさ、最後はこうクーって感じだよね。レッドブル？ああ、自分らにはってこと？翼がね。おはよう。武空術使えん。どうやっても。チャオスね、かわいい。 TKC さん、お誕生日おめでとうございます。よっよいしょ。 TKC さん、おめでとう。イエイイエイ、おめでとうございます。おめでとうおめでとうおめでとう。それではもうそろそろ終わろうかな。今日の準備をしたいと思います。あーい、
夜は何時頃？わかんない。夜やるかな配信。もう公式になっちゃうよね。公式に。でもちょっと私は回し要素みたいのがあるんで、今日そんなに多分酔わないように気をつけると思う。自分も。直哉さんありがとう。だから大丈夫っていうか、失敗したことないから大丈夫。まとめられたりしないかなねえ。だってなんかね、まあそれは後で決めよう。13位マモルンさん、12位ヒョウさん、11位ウルスさん、10位大地さん、9位スティーバーさん、8位坪井ゆうすけさん、7位東京都局許可局局長さん、6位ダダダダムドさん、5位アモズさん、4位マサさん、3位キョンシーさん、2位ワタヤンさん、そして1位はヌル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 ユキさんでした。ありがとうございます。そして今日のラッキーナンバー22位はヌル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 じゃじゃん、イシケンマシーンさん、ありがとう。酒は飲んでも飲まねるな。はい、それでは今日も一日お仕事、学校、勉強、部活、バイトある方は頑張ってください。今日も一日ファイトラブ、せーの、エリエリ、おー、またねー、バイバーイ。